りパンチラ見てんじゃねえよ。こらー、そこー。今日から私がこの学校の風紀の乱れを正します。何かよからぬことを見つけたらぜひ教えてくださいね。はい。2年桜組風紀委員の朝日村さやかです。どうしたの？ここ前からタバコ臭いって報告受けてて。やべえ、ももちゃん、最近さやかやたら張り切ってそこら中見回ってんじゃん。マジで風紀委員なんて作って何様だって感じだよ。どうしたんだい？カエルがこの間に。ちょっとあなた何やってるんですか？噛まれてる。そのカエルに噛まれて血を吸われるとカエルの能力が移ってしまうのよ。えぇ、ー、処女とまぐわると元に戻るらしいわ。処女。少しだけ風紀乱していいかな、おじさん。さやかに何をした？ドアが開かなくって何があったんですか？さやかちゃん、あっ、これからも風紀委員としての私のことサポートしてくれますか？さやかちゃん、毎年ね、桃とのコラボでいつもと違う顔が見えるんで、この撮影なかなか楽しみです。このガウンの下にはどっちが桃かなっていう感じの可愛い衣装を着てます。それでは撮影行ってきます。桃から生まれたビッグバン。桃肘をちょっと内側に出れます。めっちゃ桃に見える。オッケー、いいよ、ガーリッグーッと決めるか。そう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 、ナイス、オッケーオッケー、最高ナイス、オッケーオッケーガーオッケー、カモン。ジュジュ、撮るたびに桃が大きくなってますよね。桃12月25日から3日間、玉野競輪場で開催します。皆さん来てください。